こっちの夏は暑いって聞いてたけど、まさかこれほどとは。梅雨明け早々この暑さは異常だ。ああ、クーラー欲しいな。秀樹、元気ない？病気？違うよ、これは病気じゃなくて夏バテ。夏バテ？暑くて元気がなくなることだよ。秀樹、元気ない？そうだな。グダグダしててもしょうがないよな。予備校にはクーラーもあるわけだし、少し早めに行って勉強でもするか。秀樹。あ？ファイト。おう。次の授業までには空調の修理が終わるって言ってたから、この時間だけ頑張っていくわよ。もうしょうがないな。じゃあこうしよう。これから私が問題出すから、それに答えられたら後でここにいる全員にかき氷をおごってあげる。本当っすか？マジ？俺一度目に行く。ほらほら、答えられたらって言ってるでしょ。答える生徒は私の方で選ばせてもらうわよ。じゃあ、ポトスオ君。お、俺？みんな期待してるわよ。頑張ってね。じゃあ、テキスト25ページの問い3を解いてみて。ですね。これは、これは、わかりません。しょうがないな。基本だぞ。この問題は、じゃあ例文を挙げて説明するわね。この場合よく使われるのが、遅かったな。なんだこの暑さ。ああ、クーラーが故障してな。ああ、で、お前が壊したのか？なんでだよ。なんかへこんでるからさ。まあ、いろいろあってな。そうだお前、今日時間あるか？ああ、バイトの時間までなら。ちょっと、前の時間の英語のノートを写させてくれないか？飯おごるから。ああ、いいぜ。ああ。しっかし字汚いなお前。そっか。この音符がひっくり返ったようなのは何て字だ？ああ、U だ U。これが U ね。大丈夫だよ、内容は合ってんだから。つもも。英語のテキスト158ページの6行目から英訳してみて。了解。Wake should be placed among the causes of happiness or among the causes of unhappiness may perhaps be regarded as a doubtful question. やっぱり。もういいぞ、スモモ。おい、これ写し間違えてるぞ。あれ、そっか。スモモって頭いいんだな。は？あ、違う違う。スモモには英語の大訳ソフトを入れてあるんだよ。そんなこともできるのか？問題出してくれたりもするし、結構使えるぜ。へぇ。貸すか、スモモ。え？ノートのお礼もあるし、一日ぐらいいいぜ。いや、いいよ。え？なんつうか、自分の力で頑張りたいっつうか、パソコンは違うっつうか、とにかくいいよ。そっか。もう、そろそろバイト行かなきゃ。ああ。ノートは後で返してくれればいいや。じゃ、ごちそうさま。おい、元スワ。ん？清水先生の授業、明日、何かあるって言ってなかったか？あ、いや、別に。そっか。悪い。じゃあな。あ。
ただいま。秀樹、おかえり。はぁ、暑い。あれ、どうしたんだそれ。管理人さんがくれた。置いとくといいって。そっか。なんかこの匂い嗅ぐと夏って感じだよな。夏？これが夏？違う違う。季節のことだよ。暑いのは夏で、寒いのが冬で、暖かいのが、ん？誰だ？こんな時間に。はい、どなたですか？あ、た、し、あたしよ。忘れちゃうなんてひどい。ごめんなさい。あの、すみません。決して忘れたわけじゃなくてですね。なんというかその、夏のせいというか、ひと夏の思い出というか、遊びのつもりじゃなくて、本当に真剣に真面目に。驚いた？え？清水先生、どうしたんですか、こんな夜中に。止めて。え、止めて、止まるって。え、これが水沢くんの部屋か。早っ。男の子の部屋って感じね。何でも上がってるんですか。ん、あらやっぱ男の子ね。ん、気にしないからお構いなく。俺が気にするんです。あら、ちーちゃんだっけ。こんばんは。今日は正解、いい子ね。よし、今夜は徹底的に飲もう。どうしてそうなるんですか先生。もう飲んでるでしょ。片付けは終わったの？はい、やっと。ってそうじゃなくて、止まるってどういうことですか。ダメ？ダメっていうか、そんなのやめた方がいいっすよ。しょうがないな。そこまで言うんなら、どっかその辺で夜明かしするか。あ、そっちの方がもっとダメですった。じゃあ止めてくれるのね。もうどうなっても知りませんよ。元沢くん、私をどうにかするの？いや、そのやっぱりいいやつだよ、君は。こんなに飲むんですか先生。うん、普通普通。それよりちーちゃん、あれなんだ。お月様、秀樹が教えてくれた。じゃあ、あの形はなんていうの？ひー、笑ってるお月様。かわいい。やっぱりなりたかったな、小学校の先生。小学校？先生、小学校の先生になりたかったんですか？うん、本当はね。でも旦那にね、小学校で担任持っちゃったら忙しくて時間なくなっちゃうって反対されたの。はあ、旦那にって。先生、結婚してたんですか？うん、一応。一応って。元諏訪くん。は？やっぱりパソコンって可愛い？人間よりパソコンの方が楽しい。先生。元諏訪くんの顔っておかしい。どこがおかしいんですか？5、6。すごーい。秀樹、大丈夫？大丈夫だから、降りてくれないか。ち、先生、もうそろそろやめませんか？なんで？面白いじゃん、王様ゲーム。これは命令されてばっかりで面白くありません。それは君のくじ運が悪い。次行くわよ。男らしくないぞ。さっさと引く。はい、ちーちゃんも。ちー。では、王様だーれだ。ふこーい。それじゃあね、そろそろ少し過激にして。2番は王様にキスします。キスー。あ、俺何番だっけ。
ほっとしたような、残念なような。待てよ、ってことは。はい、ちーちゃん、チューしますよ、チュー。あー、ダメ！何よ、しょうがないでしょ。王様の命令は絶対なんだから。先生、目が座ってます。じゃあ行くわよ、ちーちゃん。目つぶって、チー。本当に可愛いわね。やっぱやめとく。元諏訪くんのパソコンだしね。びっくりさせないでくださいよ。ここ元気になった。え？ああ！いやー、これはですね、別にやらしいことを考えてたとか、そういうんじゃなくてですね。秀樹。いや、だから！秀樹。え？清水先生、パタンってなった。え？先生。なんかあったのかな？夢か。しかしリアルな。もう朝？清水先生、下着、夢と一緒？まさか。おはよう、ちーちゃん。ひでき、顔が濡れてる。いや。その格好。格好？あ、大丈夫。襲ってないから。襲うって。初めては好きな人とがいいからね。元諏訪くんは清いまま。暑くてちょっと服脱いじゃっただけよ。私も元諏訪くんも。ね？は、なあ、だだだだだ。もう遅いわよ。全部見ちゃったから。全部。普通サイズだったよ。いやー。普通サイズ。秀樹は普通。そんなの覚えなくていい。流し借りるわよ。は、はい。でも歯ブラシとかあるわよ。自分の。最初から泊まるつもりだったから。え、最初からここにですか？まさか。じゃあなんでここに？臆病だからかな。それじゃあね、じいちゃん。行ってくるな、じい。行ってらっしゃい。行ってきます。あ、そうだ。シンボのやつ、もう行ったのかな。元諏訪くん、行くわよ。あ、はーい。お待たせしました。おはようございます、元諏訪さん。あ、おはようございます。あら、確か先週海で。え、いや、これは。はい、
清水と申します。あ、予備校の先生でしたら、昨日はお勉強が済んだでしょう。いや、それがその、ええ、そうなんです。それは良かったですね。どうしたのよ、ため息ばっかり。やっぱり誤解されてるかな。まだ気にしてるの？大丈夫よ、なんだったら今度言ってあげるから。まあ確かに困るものね、私と付き合ってると思われたら。何言ってんですか、誤解されたら先生の方が困るでしょ、結婚してるんだし。そっか、そうだよね。先生が何悩んでるのか俺よくわかんないけど、俺が聞けることがあったら何でも話してください。いつでも相談乗りますから。元諏訪くん、やっぱ聞いてた通りいいやつだね君は、うん、童貞だけど。それが今何の関係があるんですか。はあ、なんか疲れたな。お、シンボ、どうしたんだ、今日は先に来てたのかって。シンボ、ああ、すげえ目してるぞ、徹夜か。うん、まあちょっとな。お前も眠そうだな。いや、実はな、昨日いきなり清水先生が俺の部屋に来てさ。何？どうしたんだよ、大声出して。おはよう。おはようございます。みんな席について。授業始めるわよ。じゃあ。あ、そうだ、シンボ。ノート。どうしたんだ。清水先生。あー疲れた。なんか今日は散々だったな。シンボは怖い顔してろくに口きかねえし、それが気になってバイトじゃミスばっかりだったし。あ、うわ、しかも雨まで。今日は早く寝よう。泣くなよ。泣いてないの。じゃあなんで俺の胸が濡れてんだよ。雨のせいに決まってるでしょ。たく、ほんと素直じゃねえな、タカ子は。素直じゃないもん、可愛くないもん。可愛いよ、すっげえ可愛い、むちゃくちゃ可愛い。見たな、お化粧なすりつけてやったのに。それでもいいから少し黙っててくれよ。なんで。泣いてる女って本当に可愛いよな。女は全部高子が一番だよ。誰か見てるかもしれないよ。俺はもう決めたって。
予備校で勉強を教えてくれる人が講師、その予備校で勉強しているのが予備校生で、予備校の講師が清水先生で、清水先生は予備校生と抱き合っていて、その予備校生は神母で、清水先生は人妻で、神母は友達で、ジー、俺どうしたらいいんだろう。ちょびっつ、次回、ジー、何もしない。だよな。はぁ。